少子高齢化が進む日本。中でもここ高知県では、労働人口の急激な減少が大きな課題となっています。生産労働人口の減少は、企業の存続にも関わる問題です。しかし、解決の糸口はあります。それは、自動化と効率化です。私たち土佐マシンは、工場の総合支援企業として、その課題に挑みます。機械部品、材料、工具用具の出し入れ、管理、保管。こうした現場の手間や煩わしさを自動化の提案で解決します。働き方改革の推進、そして生産性の飛躍的な向上へ。お客様の現場に最適な施策を私たちが提案させていただきます。詳しいことは、土佐マシーン .co.jp ととまきち .com を検索ください。お待ちしています。